お、赤崎計画さん、靭帯損傷と診断されました。1ヶ月安静しないとですかね。そうです。まあ、損傷してるのであれば、スポーツ系はできないですね。ただ、この1ヶ月は安静しなきゃいけないかどうか、ちょっと僕にはわからないし、今こうね、そういうスポーツ系のさ、リハビリとかも、こう、進化してきて、本当にすぐ動かす。靭帯損傷してもすぐ動かして、必要な、筋肉まで落とさないっていうやり方はやられてるところもありますね。だからちょっとね、安静にしなきゃいけないかどうかちょっとわかんないですね。今ほとんど安静っていうのがないからですね。